い、どうも皆さん、おはようございます、こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ本日はですね、先週行いましたハイランダーエンジョイルームの対戦を何本かご紹介したいなというふうに思っております。ハイランダーっていうのはですね、2枚以上同じカードを入れてはいけないというルールで、デッキを組んで、戦う、まあ、そういうね、縛りのある特殊レギュレーションの、まあ、ルームになってるんですけども、マジで面白いんですよこのルールが。本当にぜひね、対戦をお楽しみいただければと思っております。デュエルスタンバイ。まずはハイランダーでは引いてはいけないカード、光の援軍を犯罪的に発動。強い。いや強いけど微妙やな、これ強いけど際どいみたいなのがあるの。これこれでいいや。これね、これあれなんですよね、ビーストウォルフ出ちゃうっていう、ビーストウォルフ出ちゃうっていう話あるんですよね。一回これセットエンドまでありますね。これセットエンドありますね。こうしてでこれでエンドで、これ知らないでしょさすがに。私のターンです。不穏な動き、面白そうです。警察に犯罪ムーブすな。モンスターを召喚。あっ、強い。ドラゴニティトリブル、やばい。太鼓の白石落とされた。強そう。何このモンスター、そんな強い子があんの。出来たレベル最下のドラゴン族モンスターいったら墓地送る。強っ。太鼓の白石送るの強っ。やばい、犯罪ムーブされてる。こっちはこっちで犯罪ムーブされてます。おかしいです。ハイランダーで都合よくオルタナ引いてんじゃねえぞ。あ、でも一応出てこないかな。出てくんのかな、白ピエリュー。死ぬ。ステゴサイバーを出す方がいいのか。ステゴサイバーを出した方がいいのか。いや、まだ出さなくてもいい。ここで出すべきじゃない。まだここで出すべきではない。まだここからだ。太鼓の白石、いいだろう。で、ブルーアイズが手札にいるってことかな。いいぜ、ドロー。俺もブルーアイズ来たぜ。ってことは、つまり、俺はライトロードサモナールミナスを召喚。ライトロードサモナールミナスの、お、何早いな。変身だった。そして、これなんかカンパか、なんだこれ、カンパだったらやばいな。ライトロードサモナールミナスの効果発動。俺は手札を1枚墓地へ送り、ライトロードモンスター1体を特殊召喚。そしてライトロードアサシンライデンの効果発動。おっと、目覚めがいってしまったな。これはぶっかますか。これでも太鼓いて回収して、いや、これ回収できんしよ。これぶっかませばいいんじゃね。これ分からせればいいんじゃね。これ分からせるわ。俺はレベル3のライトロードサモナールミナスにレベル4ライトロードアサシンライデンをチューニング。冷たい炎が世界の全てを包み込む。漆黒の花を開け、シンクロ召喚。現れよ、ブラックローズドラゴン。ブラックローズドラゴンの、あー、言った通りやった。言った通りやった。フラグをしっかりと回収していく。お、うちの小槌いいだろう。大丈夫だ、俺は死なねえ。俺はまだこのターンでは死なねえ。なんでかっていうとな、死ぬか。大丈夫だ、俺はディスティニードローが控えているぜ。大丈夫だ、これはダメージは受けていいじゃん。ディスティニードロー、いや、でも受けるとこいつが出せねえ。難しいな、天ライフ払って発動できる。やばい、これ出さないとな。ステゴサイバーの効果発動、天ライフを払ってこのモンスターを特殊召喚してるぜ。まずいぜ、俺は何を引いたらいいんだ。頼む、俺の一気を答えてくれ。シャイニングドロー。うわー、ワンあるか。ワンあるぞ、ワンあるんじゃないか。ワンあるぞ。これ俺は手札のブルーアイズホワイトドラゴンを相手に見せつけて、ブルーアイズオルタナティブホワイトドラゴンを特殊召喚。そしてブルーアイズオルタナティブホワイトドラゴンの効果発動。モンスター効果発動。
ブルーアイズオルタナティブホワイトドラゴンは破壊、そしてカードを1枚セット、モンスターをセット、ターンを終了してるぜ。よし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 、これがトップ解決能力。何乙女いいだろう、急シンクロまずいか、プロナーズマインドやばいやばい、できすぎだ、発動された。プロナーズマインド、な何が除外されてたんっけ、あれか、ステゴサイバーか、フォーチュームディエバリーバカラン、なんだとグネッ、そしてライトロードハンター雷光の効果を打つと、お前のモンスターは破壊させてもらうぜ。落ちろ太鼓の白石、お強い強いぞ強いぞ強いぞ、ドロー、あー強い、めっちゃ強いこと起きた。待って、ちょっと待ってくださいちょっと少々お待ちください。ジェットシンクロンの効果発動、太鼓の白石を墓地の振り、ジェットシンクロンを特殊召喚、そして太鼓の白石の効果発動、ブルーアイズオルタナティブホワイトドラゴンを手札に加えていく、そしてブルーアイズオルタナティブホワイトドラゴンを特殊召喚、さらに俺は2体のモンスターをリリースし、アドバンス召喚、いけブルーアイズホワイトドラゴンバトル、滅びのバーストストリーム、滅びのバーンストリーム、来たぜ、これがハイランダーデッキだぜ、楽しいな。デュエル、私のターン、俺のターンだ、カードをセット、夢求めて詰め込みすぎて事故りがち、それあるよね、めっちゃある。ドラ、なるほど、まあこれ一旦こいつセットでいいかもしれないな、これセットですね、モンスターをセット、セットさあ、これなんかハイランダーっぽいね、これなんかちょっとハイランダーっぽい動き、俺のターン、ハイランダーはどこで調節されてますか、うちの幹部会ですね、あれ、あのメンバーシップの幹部会でよく調整してますね。あ、フィアットだ強い、フィアットは戦闘で破壊されるとなんかあれだな、あのバルキュー出せるみたいな、よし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 、戦闘破壊してくれてありがとうよ。レッドアイズベビードラゴンの効果発動、レッドアイズベビードラゴンの効果によってレッドアイズメタルナイトギアフリードを特殊召喚するぜ、そしてメタルナイトギアフリードの効果、装備カードが装備された場合そのカードを破壊し、お前の魔法トラップカードは選んで破壊させてもらう、さらに墓地に送られたベビードラゴンの効果発動、もちろんブラックメタルドラゴンを手札に加えさせてもらうぜ、強いぜ、最強ムーブだ、およそ最強ムーブをさせてもらってるぜ、ドロー、リュウさんの特殊効果、あ、犯罪が事故らせかが発動している、ブラックメタルドラゴン発動、レッドアイズメタルナイトギアフリードに装備、そして装備カードが装備された場合ギアフリードの効果発動、その装備カード爆破し、お前の魔法トラップを破壊させてもらう、何結集でも大丈夫だ、これは1枚しか入ってない、これを破壊してもいい、大丈夫だ1枚しか入ってないからもう1回セットし直されることはない、そしてさらに魔法トラップカードは、いやまあ別にだからこれ破壊しなくてもいいか、破壊する必要性すらないぜ、そしてブラックメタルドラゴンの効果発動、フュージョンですかね、インサイトですね、インサイトですね、これインサイトです、そしてレッドアイズインサイト発動、レッドアイズインサイトの効果によってレッドアイズライトニングロードエビルデーモンを墓地のフリー、リターンオブレッドアイズで良さそうだな、これリターンオブレッドアイズで良さそう、リターンオブレッドアイズを手札に加えるぜ、そして手札からプレデタープランツサンデルヒンジを召喚、
サンデューキンチーの効果と、サンデューキンチーの効果によって手札のトマトと融合召喚、プレデタープランツキメラフレシア、モンスターを融合召喚、キメラフレシアのモンスター効果発動、お前のモンスターはゲームから除外させてもらう。そしてカードを1枚セット、カードを1枚セット、バトル、いけー、キメラフレシアの攻撃、お前の打点はめっちゃ下がるぜ。何、こいつは、このターン自分のマルヒルモンスター戦闘で破壊されない、やるじゃないか、ターン終了するしかないぜ。ターンエンドだ、私のターン、やつはなかなか強いな、効果的には。ただ割り切れフィアットは除外させてやったからな、もうこのモンスターはなかなか突破する手段はないぜ、おそらく。これ最強じゃね、これもう。でこれ次のあれだぜ、あのエンドフェーズあれだぜ、ライトニングロードエビルデーモン蘇生だぜ、これやばすぎますねこのデッキ強すぎますね。キメラクレシアの効果発動、大丈夫か、モンスター効果発動、キメラクレシアの効果で相手の打点が下がって俺の打点がアップしていく。さあ1700の大ダメージを受けた相手は死んでいったさあやっちゃいけねえことしてるな、やっちゃいけねえことしてるぞ。ターン終了時リターンオブレッドアイズの効果発動、もちろん墓地からレッドアイズライトニングロードエビルデーモンは特殊召喚できるぜ。レッドアイズライトニングロードエビルデーモン、うわー最強だなんて強い、なんて強いんだ、デュアル、レッドアイズライトニングロードエビルデーモン、めったに見れない、ワルキリアの中でもブリンヒルデじゃん、可愛いよね、太ももがいいよね、結構ね。バトル、いけ、レッドアイズライトニングロードエビルデーモンの攻撃、ライトニングサンダールームディア楽しい、やっぱルームってやるのが一番楽しいですね、遊戯王がね、どうしてランク戦とかゲージだとね、心が刺されますからね。カリバをスキルでカリバをデッキに入れないのはセーフ、そう、それはセーフ、それはセーフ。デュエリストに眠る、これ強い、これめっちゃ強いじゃん、これめっちゃ強くない、これ、俺のターン、これめっちゃ強いね、これこれめっちゃ強くない、これ、黒魔術のカーテンを発動、黒魔術のカーテンによってデッキから現れろ、俺の切り札にして最強のしもべ、ブラックマジシャン、これが俺の切り札にして最強のしもべ、あれが噂の差しゅうムーブですか、これが差しゅうムーブ、現れろブラックマジシャン、なんか全然事故んねえんだけど、なんか事故るかなと思って作った歴全然事故んなくて草。そしてモンスターをセット、ターン終了、ディスティニードローが確定したぜ、マハードを引いてくるぜ、俺はこれで任せろ、見せてやるぜ、あいやー痛ー、それそれ言った、わからされそう、わからされそう、バトル、何、モンスターで攻撃、今だ、黒きモルノビッチの効果発動、もちろん引いてくるのはマジシャンズロット、本当か、マジシャンズロットなのか、これ本当に、次ディスティドロー入るからディスティドローで何持っていくかも分かりますね、いやーまあこれでもマジシャンズロットで良さそうですな、ロットロットでいいでしょ、ロットでいいでしょ、よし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 、ディスティニードローだぜ、テープだから、いややめてー、助けてーお母さん。